教育実習生紹介しまーす。失礼します。コンココンコンココンコンコン。ちょっと。異常なし。何それ。はじめまして、神崎です。ちょっと誰かマスカラ持ってない？こんばんは、スーパー信号タイムです。ガチ？彼女できたの？やっ皆さん聞いてください。いいよ、聞かないから。みんな席ついて授業始めるから。私が担当するクラスは崩壊していた。そうだ、彼氏いますか？変な質問しないの。いますよ。なんだリア充かよ、おもんな。真面目。さっさと授業始めるよ。神崎さんは後ろで見といてもらえる？はい。教科書59ページ。充電器持ってね。うわ、家に置いてきたわ。てかさ、このネイル可愛くない？誰も授業聞いてないじゃん。じゃあ問い8の答えを。先生が言いますね。答えは1番。先生が答えるの？田中先生。はい。授業中うるさいのって注意しなくていいんでしょうか？しないよ。注意しても意味がないから。それって、